怖いよ、帰ろうよ。何ビビってんの？ただの使われてないホテルでしょ。さっき立ち入り禁止のテープあったけど大丈夫なのかな。よしさん、ここで何するんですか？あれ、まだ言ってなかったっけ。今日はこのハイホテルで目隠しかくれんぼをするぞい。無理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 、こんなとこ怖すぎて隠れらんないよ。えっちゃんビビりすぎだって。私は全然怖くないから隠れられるけどね。はいはい、そもそもここって入ってきても大丈夫なのでしょうか。大丈夫大丈夫、事前にこの建物の責任者から許可をもらったから。じゃあ最初は誰が鬼になりますか。とりあえずじゃんけんするか。じゃあじゃんけんで負けた人が目隠しして鬼ね。いくぞ、じゃんけんぽい。私が鬼か。残念やったね、ドミちゃん。まあ怖いかもだけど頑張って。はい、じゃあドミちゃんこれ。じゃあ数えますね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。じゃあ行きますね。ほんと何も見えない。わっ、誰？はい、私です。え、えっちゃんさん？わかりやすい。だって怖いんだもん。まあみんなも近くにいるから頑張ってね。はい。うわっ、やべやべ。あ、そこですね。あー、見つかっちゃった。リッチャーさん見つけた。見つかっちゃった。ぶつかっちゃってさ。あれ、あとヨッチとサナマルだね。見つかるかな。え、何の音。いや、わかりやすい。ここだ。捕まえた。あれ、え、はい、ドミちゃん残念、時間切れ。え、いや、今。はい、次やるからこっち来て。あ、はい。よし、次やるぞ。あれ、サナマルは。え、確かに。あ、サナマル？サナマルどこ行ったの？ちょっと？サナマルさん？サナマル？まあトイレでしょ。なんか待ってるの時間もったいないし、先やろ。いやいや、先にサナマル探そうよ。大丈夫だって。じゃあ次俺鬼するから。じゃあドミちゃん貸して。まあまあ大丈夫でしょ。私たちも隠れるか。じゃあ行くよ。1、2、3、4、5。あ、痛い痛い痛い、誰？背中叩いてんの。あ、痛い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 って、もうストップストップ。あれ、誰もいない。ちょっとヨッチ、何目隠し外してんの。ほら、せっかく隠れてたのに。いや、さっき俺の背中叩いた。いや、私叩いてないけど。私も隠れてたし。え？ちょっと背中見てくれない？めっちゃ痛くてさ。よいしょっと。え？ちょっとヨッチ、背中にすごい手形みたいな傷ができてるよ。嘘。りっちゃんでしょ、叩いたの。いや、だから私じゃないって。じゃあ、えっちゃん。いや、私でもない。やばいよ、ここもう私帰るから。ちょっと、えいちゃん待ってってば。ちょっと、えいちゃん待ってって。ちょっと
しょ。なんで二人とも。りっちゃんさん、りっちゃんさん、え、ここ、ここどこ。だとみちゃんとさなまるもなんでここに。ようやく目覚めたようだね、みんな。よっち、何の真似よこれ。察しのいいりっちゃんでもわからないんだね。すべて俺の仕業だよ。え、よちさんが私たちを順番に捕まえてここに閉じ込めてたんですよ。何のメリットがあって。今日はみんなに集まってもらったのはね、みんなにあることをしてもらうためだよ。でも普通に頼んでも絶対にやってくれないのは分かってるから、こうして捕まえたってわけ。何をするつもりなのよ。まさかあんた僕はね、みんなにヨッチ様って言ってほしいんだ。アホらしい、帰ろう。せっかく予定開けてきたのにさ、行こう。おい、ちょっと待てよ、ちょっと待てよ、一回だけでいいから、一回だけでいいから、一回だけでいいから、いいって。よしさん、キモいです。早く帰りましょう。え、おい、待ってくれよ。あ、そういえば、ん、どうしたのみちゃん。私が目隠ししてる時に誰か手叩きませんでしたか。いや、私は叩いてないけど。私も叩いてない。私も違います。俺も知らない。え、じゃあ洋服の裏に隠れてたのって誰ですか。いや、違う。え、誰か知らないんですよ。違うよ。そういえば俺の背中をバシバシ叩いた人って結局誰。トミちゃんとかさまる。違います。いや、違うって言ったじゃん。行こうか、行こうか。ドミちゃんが触れたもの、そして俺の背中を叩いたものの正体は謎のままだ。それから俺たちはこのハイホテルに近づくことはなかった。